どうも、ダイキングです。本日も動画を見ていただきありがとうございます。今回はですね、iPhone 15ですね。モデル、カラー、容量、これが人気っていうのをね、見ていきたいと思います。予約がね、金曜日ありましたので、僕がその予約したモデルとかもですね、紹介したりとかしながら、コメントとか見ながらですね、ぜひね、皆さん予約した iPhone とかあればですね、こういった iPhone 予約したよとか、できなかったよとか、ぜひね、コメントいただければと思います。こういったモデル買ったよとか、見ていきたいと思います。この購入を考えている iPhone を教えてくださいっていう感じで、2日前かな。結果が iPhone 15が 14%、15プラスが 5%、で、プロモデルが 53% で、プロマックス 28% ということで、どうですかね、8割ぐらいが、僕のね、登録者の方が多いと思うんで、ちょっと偏ってるかもしれないんですけど、とはいえ8割の方がですね、プロモデルを選んでおりまして、で、驚きのですよ、18万以上するプロマックスが、なんと 28%、3割近くいると。プラス 5% しかいないのかっていう。で、実際予約したモデルっていうのも後で見ます。4000票ぐらい入ってますね。で、コメントちょっと見ると、で、僕は、結論から言ってこのナチュラルチタニウムの 256GB 予約しました。ウルトラ来年出そうだからっていうところで、今回はワンサイズ下げて15 Pro にする予定です。プロマックスはちょっとやっぱでかすぎると。それはわかりますね、やっぱね。たのはプロだけど、無印でもタイプ C、48メガピクセルダイナミックアイランド十分。はい。15で正直十分だと思うんですけどね。15買います。はい。いつも動画ありがとうございます。はい。ありがとうございます。美味しい米粉パンさん。せっかくの、タイプ C なのに USB2 っていうね。そういうのもありますね。深く考えなくても無難なのはプロ。ナチュラルチタニウムがかっこいいからとかね。いろいろ15プラス意外とそんな人気ないんだって。金がある限り最高スペックを使い続けるとか。かなりですね、もういろんなコメントいただきました。これ見るだけでもね、で、返信してくれたりもね、してくれるので、かもしれないんでね。はい。僕以外の方も、はい。詳しい方いっぱいいらっしゃると思うんで、14 Pro のバッテリーとか、はい。ぜひね、これもコメント、この動画にコメントいただければと思います。できる限り返します。じゃあ、実際予約した iPhone はどうなのかっていうところで聞いてみたんですけども、iPhone 15が 16% プラス 5%、プロ 49%、プロマックス 31% っていうことで、ほぼさっきのアンケートと同じかなっていうところですね。てか、プロマックスがちょっと増えてねっていう2% 増えてんだけど、はい。なんで8割近くの方がプロモデルを選んでいると。でもそうなるのかな。チタニウムのインパクトがやっぱね、強いですよね。で、僕、決死の覚悟で当日、なんとかストア受け取りだったらいけました。最初多分15分ぐらいね、繋がらなくてね、ちょっと諦めてたんですけど、10月になってて。これちょっと面白いな、このコメント。はい。で、プロマックス、そうなんです。128GB がなくなっちゃいましたね。そうなんだよな。はい。予約開始前に仕事終わりましたが、はい。お疲れ様です。ブラックいいな。はい。ちょうどカラーもね、見ますね。すごいね。娘2人分も買わないと。すごいよね。これ、だからちょっと俺、羨ましい限りっていう感じで僕返信しちゃいましたね。はい。ブルーチタニウム当日予約できました。今回そうですね。ショップのアプリがね、アプリ版が今回遅かったんですよ。いつもアプリ版が早いって言われてるんですけども、今回僕もなんでこのブラウザの方でね、早かったですね。予約しましたなんで。256ギガ、白か。はいはい。すんなり変えてしまった。羨ましいよ。運よく1分つながって、発売日到着ですっていう、方もやっぱいたみたいですね。ナチュラルタニウム、ブラック、結構すぐアクセスして買えましたっていうね。はい。ここもぜひちょっとね、コメントいただければと思います。裏技とかねえのかなドコモとかね、ドコモいつ頃入荷しますよ。そうね、ちょっとキャリアとかはね、またね、ややこしいところではあるんですけど、色薄いはちょっとよくわかんないね。はい。で、容量、ストレージ。で、こちらも購入を考えてる。購入前のストレージ容量、どれでしますかっていうやつなんですけど、31% が 128GB。で、52% が 256GB。で、512 テラが 12.4% っていうところで、8割以上が256ギガ、128と256ギガで占められ、512が12% なので、1テラ 4% いるっていうね。やばい人らがいる。ニゴロはやっぱどうしても価格設定的にうまいことにね、15,000円でニゴロになるんでっていうところ。はい。そこへの理由も、僕14 Pro でね、128ギガにしたら、足りなくなりました。はい。多分容量がね、かなり、写真の容量がね、結構増えたので、それが原因かな。13 Pro では256ギガだったんですけど、半分も使ってなかったんですよね、実は。はい。そう、もうゲームがね、最近そうなんですよ。原神とか、そう、ゲーム1個で20ギガとかね、取られるんで、アプリを厳選を余儀なくされてるので、次は512
2GB 欲しいと。そうなんですよね。ゲーム機として考えると 256GB で結構空き容量なくなっているから、今後考えて、はい、512が、はい、銀座ラインさんはギリギリ2年。子供の成長記録はめちゃめちゃ良さそうですね。タイプ C になったんです。確かにデータのバックアップはやりやすくなってるのかなと思いますね。クラウド管理、iCloud もね、ありますんで、そこら辺となんかうまく、運用してもいいのかなと思います。はい、そんな感じで、大体写真とかゲームとかが多いのかな。クラウドサービス、ハヒムさんはクラウドサービスもあるので、256GB のプロマックス、クラウドも考えるべきですなと。返信してました僕は。アマプラやネットフリでダウンロードしてね、ダウンロードするドラマ10話以上とか、そうですね、全部ダウンロードすると結構容量、僕飛行機乗るときとかダウンロードして見たりしますね。大は小を兼ねるとね、256GB、38GB しか使ってないので iPhone 13 Pro、はいそういうのもいいと思います。全然。じゃあ実際予約した iPhone 15のストレージ容量は、これ昨日ねアンケート取ったと思うんですけど、128GB あれば十分やじゃねえわ128GB が 30%、256GB が 53%、同じですかね、ほぼね、結果的には。なんで8割ぐらいの方が128、256かなと思います。で、15% 前後が、あと残り 10%、5% ぐらいは512と1テラっていう感じですかね。ヒーフかな。はい、48メガピクセルの写真もなんかちょっと容量が抑えられるヒーフっていうね、なんか JPEG とかそういうやつですよ。なんか Apple のやつ、ヒーフで写真の容量が抑えられるんで、それちょっと期待します。実はね。あと実は無印。普通のiPhone 15もなんか買っちゃいました。はい。今回は 256GB の iPhone 15 Pro。そうですよ。この iCloud もね、確かに 6TB プランができてましたね。KCOP7 さん。はい。ありがとうございます。15 Pro Max 256GB。いや、いいですね。取りまくりたい。必要ないけど、確実に獲得する確率高いという単純な。ちょっとどういうこと撮影時の非常用ストレージに使えるかなっていう。確かにね。15プロの 512GB ということでございまして、容量、皆さんね、どういった容量を買いましたか、ぜひね、コメントで教えていただければと思います。はい。で、ちょっとカラーね、プロモデルですかね、15のモデルはアンケートするの忘れてたんですけども、どうやら結構ナチュラルチタニウムとこのブルーチタニウムがね、かなり拮抗してる感じで、思ったよりもっとナチュラルいんのかなと思ったんですけど、36% と 29% ってことで50、6割7割近い方がナチュラルチタニウムか、ブルーチタニウムを選択していると。はい。で次が、ブラックチタニウム、これもかっこいいんだよな、正直な。はい。でホワイトチタニウムね、めっちゃいい、正直言うと、全部いいんですよ。言ったらね、残りなんで 35% ぐらいかなっていう感じになっております。はい。結局ナチュラルチタニウムかな、ブルーの誘惑にもありましたが、なんかその代わりに iPhone 15のね、ブルー買っちゃったっていう。買う予定はありませんが、ナチュラルチタニウム、最初はブルーの予定だったけどナチュラルに惹かれ始めていると。はい。これ確かに結構あったね。上品なゴールド感がある。今回ゴールドがないんで、結構ゴールドに近いでナチュラルチタニウム選ぶっていう方は結構いたみたいですね。淡いブルーと迷ったが、爽やかなホワイト。いや、ホワイトもいいんだよね。DS ビート。最初ブルーで、その後ナチュラルも非常に惹かれたがチタンから、そうなんだよね。ブラック系だと、でも確かにディスプレイの枠が気にならないっていうのはあるかも。どうなんだろうね。ちょっと確かに言われてみればそうだな。ブルーとホワイトでもやってます。どっちも綺麗。ナチュラルにしたいけど人気ありそうだし、あえて下げてホワイトにしようかな。そんな感じでしたね。いつも拝見させていただいております。ありがとうございます。はい。読めない。こういう感じで、MacBook Air とね、合わせたいので、ブルーチタニウムって、いや、それもある。ちょっと考えたんですよね、それもね。はい。で、iPhone 15に関しては、多分、おそらく、なんとなくですけど、多分ブルーかな。多分一番人気がブルーで、その次がグリーン。で、多分ブラックかな。で、ブラック、ピンクあたりが多分結構拮抗してて、イエローが多分一番不人気っぽい。どうやらなんか在庫のあれとか見ると、なんか他のね、僕もアンケート見たんですけど、で今 iPhone 15がですね、イエローが10月4日になってるのかな、今12万4800円、13万9800円、16万9800円っていう感じなんですけど、1万5000円ずつアップって感じですかね。受け取り日っていうところを見ると見えます。これもしかしたらまだ在庫もね、丸の内ありますね。あるわ。23まだあった。プラスはないんだ。プラスはでもそもそも在庫がね少なそうな気がしますけどね。こういう感じで類似のモデルが出てくるので、もし在庫があれば出てきます。10月4日
か、ブルーが全部10月4日とかかな。確かにもう10月になっちゃう感じですかね。イエローだけ確かね、さっきみたいになんかね、微妙にあったりするんですよね。はい、こう、そう、モデルが。ブラックあるね、丸の内と。まだ23日ぐらいやったらありそう。15のモデルは。で、一応プロも見てみましょうかね。今まあ日曜日に今撮ってるんで、2日ぐらい経ったのかな。まあかなりね、15プロは熾烈な、かなり熾烈でしたね、本当に。一番繋がりづらかったもん。てか、ブラウザでやっといてよかったわ。どっちもやっぱ開いておいた方がいいっすね。で、ナチュラルチタニウムがもう19日ですね。128で。ブルーチタニウム、23日ありますね。はい、受け取りだったらある。256は多分ね、もう10月19ですね。なかなか。えぐい。まあ多分これ、ぐるぐるなってるけど多分ないと思いますね。ないな、やっぱり。512はどうかな。まあこんな感じでね、探していくと、なんかたまにね、モデルあったりするんで、まあ、もしかしたらまあキャンセルとかね、やっぱ出たりするんで、してもらえればと思うんですけど、まあ10月19とかはね、プロマックスね、めちゃくちゃ多分熾烈だったと思います。特に今回。見頃で、もう11月ですね。2ヶ月までいかなきゃ、今1ヶ月半近く、11月10日なんだ。ちょっといかついな。512でどうでしょう。まあでも11月だね。もう多分1テラとかでも全部同じだと思いますね、これ。チタニウムは多分無理だろうな。ブルーならまあ、まだ10月内はあるかな。1テラ、10月19日とかですかね。ホワイトだったらあったりしないのかな。でもないっすね。今のところどうやらないもんね。まあ10月19かな、最速でおそらく。もしかしたらキャンセル出るかもしれないんで、まあこれでちょっとぐるぐるして見るみたいな感じですかね。はい、全部ダメだね。全部ダメです。あとまあ京都とかあれもあるのか。多分この配送先が東京になってるんであれですけど、はい、皆さんどうですかね。どのモデル買いましたか。あとまあ何日ぐらいに届きそうとかですね、ぜひコメントいただければと思います。配送でなかなか当日ゲットはもうほぼいないというかどうやったらいけたんだっていう感じなんですけど、正直言うとね、これの比較はですね、他の動画でちょっとやってますので、あと今回ちょっと余談なんですけど、このウーブンケースか。ファインウーブンケースが、これちょっとコミュニティ欄でね、これ今ちょうど僕今日来たんですけど、最後ちょっと見せますね。で、定価9980円なんですよ。だけど、今日さっき見たら、Amazon もう9500円になってるんだけど、これどういうことだよって思ってさ、僕Apple Store でちゃんと9908円払ったんだけど、ふざけんなよと思いながら、まあ、皆さんにはね、買っていただき、質感はどうですかね。これちょっと写真でうねってますけど、これこんな模様はないです。これ難しいんですよ。なんか折り目模様で、まあ布っぽい感じで、触り心地はどうだろうな、これ。まあなんかでも気持ちいい感じではあります。で、中は普通もうマグセーフと、まあ裏肝ではなくなりましたね。中はもうなんか本当にウーブン、まあナイロンみたいな感じかな。近いのかな。ウーブンナイロン。はい。で、側面はまたなんか別の素材で、ちょっとフェイクレザーみたいな感じかな。なんかね、難しいんだよね、表現が。これちょっと見てみてください。よかったら。はい。と、このシリコンケースも、7980円なんですよね。一応、ドアでは、Apple Store では。これもね、7658円になってるんだけど、こっちはちょっと買ってないんで、ラッキーって感じ。カラーによってね、多分モデルによって変わるのかもしれないね。このクレーとかね、7658円なんで、なんか普通に良さそうですけど、これナチュラルチタニウムとね、多分一番相性いいやつだと思うんで、なんでもう値下げしてんだよ。これちょっと意味わかんねえんだけど。おいおいって感じなんですけども、アクセサリー類ね、探したんで、これはこれでまた概要欄載せておきます。なんか良さそうなケースとか、はい。まあレビューのやつもね、何個か来るんですけど、ちょっとレンズとかここら辺まとめて入れときます。はい。概要欄に。これ招待すればいいのかなこれ。あとこのビッグクラフトコーラ復活してました58円の意味わからん24本入りね、まあ訳あり品とはいえねバカ安いので夏の終わりに味わってください。クラフトコーラこれ結構ね美味しいです。舐めてたいやペットボトルだしなみたいな。あとデカミンとかも、はい。まあ週末は結構セールがされますので、コミュニティ欄でね出したりとか投票をねまだやってますんで、ぜひチェックしてもらえればと思います。とこの iPhone 15、まあ、安く買うやつとか、比較とかねここら辺でやってますんで、ぜひ動画見てみてください。とかまた来てます。はい。なんでコメントお待ちしてます。ぜひね、高評価、少しでも役に立ったよと思ったら、ぜひ高評価とチャンネル登録お願いします。はい。2万人までもうあとほんと数十人なんで、ということでまた次回の動画でお会いしましょう。良い一日をお過ごしください。じゃあ、またねー。興味深い結果でしたね。最後まで見てくれた方限定でですね、ファイン。これがケース。これが箱になりまして、今回なんかちょっと変わったバンってなんか出す感じなんですけど、これがファインウーブン。光当たってんでね難しいんですけど、質感はねなんだろうな、これ本当にさっき言ったように折り目のちょっと布っぽい素材
で側面はなんかちょっと革っぽいね、フェイクレザーっぽい感じで、ボタンは結構ねこの金色、しっかり金色っぽくなってて、これはいいなと思いましたね。で結構確か 30g ぐらいだったと思いますね。はい、中身は割と光りすぎてあれかもしれないけど、裏起毛ではなくなりました。でも軽くて結構いい感じではあります。ちょっと耐久性がどうなのかちょっとわかんないけどねっていう感じでございました。ケースいっぱい紹介します。